い、皆さんこんにちは、さくらです。今回なんですけれども、ディオールモノクルルクチュールを転職レビューやっていこうと思います。7月2日にディオールの短所会社等がリニューアルしました。全部で21色あるので、前半と後半と分けてレビューしていくんですが、今回は後半の動画になります。同じ日にマスカラ下地もリニューアルしていて、リニューアル前の分と比べてどうかっていうこともレビューしていくので、よかったら最後まで見ていただけたらと思います。それでは本日の動画スタート。はい、では早速レビューやっていこうと思います。前回前半の動画上げてるので、まだ見てないよっていう方はぜひそちらもチェックしてみてください。概要欄に貼ってます。619番、チュチュ。可愛くない？この色。質感はメタリックの明るいサーモンピンクなんだけど、チュチュって名前のごとくバレリーナのチュチュの服みたいな感じのピンク色かな。633番、コーラルルック。可愛い。これもなんか一個前のやつと組み合わせて使うと絶対可愛いと思う。これはコーラルカラーの細かいラメがたくさん入ってて可愛い。658番、ベージュミッツァ。うわ、めっちゃ綺麗。めっちゃ綺麗じゃない。色番号がちょっと今わかんないけど、サンククルルクチュールで似た色あると思います。メタリックの質感で濃い色のベージュで、もうほんとこれ一色だけでも全然アイシャドウ完成する感じですね。763番、ローズウッド。この色も可愛いね。マットな質感のローズウッドのお色になってます。826番、ローズモンテニュー。天の質感でダスティーローズっていう色のピンクですね。明るくて可愛いと思う。184番、ルージュトラファルガー。かわいい。この赤ポイントで使ったりとか、あと秋冬にも良さそうやね。この色ベルベットの質感の赤色ですね。ここからは公式オンラインブティック限定色になります。045番、グリディオール。え、めっちゃ綺麗。この色すごくない？このメタリック感めっちゃ綺麗だよ。メタリックなグレーです。98番、ブラックボー。めっちゃ黒いよ。マットな質感のブラックなんで、あー、アイライン的に引けばよかった。こんなにドカってつけるんじゃなかった。どうしよう。大人ブラックなので、ほんとアイライン的に引くことをおすすめします。あとは1個前の45番と組み合わせると可愛いと思います。280番、ラッキークローバー。これも結構発色いいね。これもあんまり広く入れない方がいいかな。結構濃いめの色なので。質感はサテンで、クリスマスツリーみたいな緑って言ったら伝わるかな。深緑ですね。443番、カシミア。
1個前とその1個前がめっちゃ濃い色やったけめちゃめちゃ薄く感じる。マットな質感のウォームベージュっていうのかな、温かみのある感じのベージュになってます。848番ピンクコロール、パッと見826番とめちゃくちゃ似てるので同じやつ2色買ってしまったかと思ったぐらい見た目は似てます。ただこっちの方が青みが強いですね。サテンの質感のブライトピンクになってます。ではアイシャドウが終わったのでマスカラベースの比較やっていきたいと思います。ディオールショーマキシマイザー 3D。 このマスカラベースはリニューアルする前からすごい大好きでずっと使ってるんですけど、今までよりもボリューム、カール力、あと長さがアップしました。トリートメント効果も高いのでメイク前に使えるのと、あと寝る前に使っても大丈夫です。上がリニューアル前で下がリニューアル後なんですけど、この部分が変わっただけやね。こっちはディオールのマスカラやけど、まあこれと似た感じになったかなって感じです。ブラシもねそんな変わってないと思います。うん、一緒だと思う。こっち側に新しいやつつけて、こっち側に古いやつつけていきたいと思います。今下地だけつけました。どうかな、見た目はそんなに変わらんかな、同じ白色やしつき方とかもそんな変わってないかなって気がします。はい、ではマスカラこれ使っていきますね。ディオールショーアイコニックオーバーカールのブラックですね。お湯で落とせるのと、あとボリュームとカールが出るタイプのマスカラになります。マスカラつけました。どうかな、正直言うと違いがわからない。圧倒的に良くなったみたいなものは感じられないんだけど、よくさ化粧品リニューアルするとさ悪くなったみたいなことってあると思うんだけど、変わってないから別に今まで使ってた人はそのまま使えると思うし、これを機にマスカラベース使ってもいいのかなって思います。全てのレビュー終わりましたが、いかがだったでしょうか。7月2日全国発売で、6月29日から一部店舗と公式オンラインショップで先行発売してるので、気になった方はぜひチェックしてみてください。また同じ日にサンククルルクチュールの2色が発売されていて、そちらのレビュー動画も上げるので、チャンネル登録まだの方はぜひチャンネル登録して待っていてください。それでは本日もご視聴どうもありがとうございました。また次回の動画で会いましょう。バイバイ。